おお、戻ったか。大体の報告は聞いている。それでバーンシュタイン王国や魔法学院はどうだったかな。やはりそうなのか。しかし民間人が被害を受けていないことかな。奴の目的は我々の武力を削ぐことだと思われます。うん、市民に被害がないことがせめてもの救いだな。さてこれからどうするつもりかね。ベンツェルの持つ超人的な回復力は奪いはしたが、テレポートで逃げられる。奴のテレポートを封じることができれば。回復力を封じたことに比べればテレポートを封じる方が楽かも。問題はどうやって。あまり悠長には構えていられぬぞ。最近は人々の不満も高まっていてな。中には全ての責任はお前たちにあるとまで言い出す輩もおる。もちろんそうでないことは我々が一番知っているが。ちょっとあんた大丈夫？すっごく顔色悪いよ。残念ですが、方法はありません。そんなのやだよ。お母さん、すごい魔法使いでしょ。なんとかしてよ。ルイス、私のグローシュでなんとかならないの。ルイス、私を助けたから、私のグローシュが戻ったから。だったらこんな力いらないよ。ルイス、実際どうにかならんもんですか。この子を作ったゲベルが死に、命の供給を絶たれたのです。今まで保っていることがすでに奇跡なのです。それじゃあ保っている理由ってのがこいつを助ける鍵になるのでは。その理由もある程度予測がついています。この子にはルイセがいました。ルイセのグローシュがゲベルの精神波を遮断していたので、命の供給は常に少なかった。だから人としての部分が強くなり、命の供給がない状態でもここまで生きられたのだと思います。打つ手なしか、クソったり。私もやだよ。マスターに作られた目的がこいつを監視することだって知った時にはちょっと面倒だと思った。だけど一緒にいるうちに結構気に入ってたんだ。マスターに感謝したい気持ちになってたのに。それなのに、結局この子の未来とは何だったのでしょうか。世界を滅ぼす闇となるか、この世を救う光となるか。占いではそう出ていました。だから私はこの子がこのままでは終わらないと信じます。
世界を滅ぼす闇か。俺たちのしてきたことって何だったんだろうな。みんなを助けようと必死になって戦って、やっとベンゼルに勝てそうだってところまで来たのに、余計なことをしたなんて思われて、命をすり減らして頑張ってきたこいつが救われねえよ。さあ下に行ってみましょう。今は少しでもこの子を休ませないと。お兄ちゃん大丈夫？顔色良くないよ。私に嘘は言わないで。顔色が良くないのは苦しいからなんでしょ？お兄ちゃんの体の調子がおかしいのはやっぱりあのゲベルを倒したせいなんだよね。こんなことになるならあいつを倒さなければよかった。でもルイセちゃん、ゲベルを倒さなきゃ人間はあいつに支配されていたかも。それでもお兄ちゃんが苦しむよりマシだよ。私はね、お兄ちゃんのためだったらどんなことだって耐えられるの。私、お兄ちゃんの苦しんでる姿を見るのが一番つらいの。助けてあげたっても何にもできない。ただ見てるしかできない。そんな自分がとっても無力に思えて。私、お兄ちゃんを信じる。だから絶対に死なないでね。正直に答えろ。本当のところどうなんだ。敵と戦えないような奴がいても足手まといにしかならねえ。それはお前だって分かってるはずだ。俺たちは今までお前の指示に従って戦ってきた。もしお前が使い物にならねえんなら、これでパーティーは解散だ。さあ答えろ。大変です！また化け物が！こんな時に。おい、案内しろ。私も。あ、待ってよ。ゆっくり休む暇もないな。私からは何も言えません。あなたの人生はあなたが決めるものなのです。来たのか。で、どうするんだ。いけー。作戦通りに行くよ。行くぞ。
いつまで無駄な抵抗をするつもりだ。ウェンツ、おとなしく我が支配を受ければよいもの。誰があんたなんかの命令を聞くもんですか。少しお仕置きが必要だ。うん。さて、お前たちでどこまで民間人を守りきれるかな。民間人って俺たちか。そんな、ひどい。では楽しい余興の始まりだ。誰に？最後まで見てみたいが、私も暇ではないので、これで失礼させてもらう。心配なのはお前の方だ。大丈夫なのかよ、そんな体で。そうか、そこまでの覚悟があるならもう止めねえよ。そうとなれば時間は無駄にできないね。すぐにでも行動しようよ。強い。これがあのヴェンツェルなのか。弱ったやつの歩道を探ってきてみれば、こんな老いぼれだと。弱った歩道、それってあの人の。やつにはパワーストーンなどというものを使ってくれた霊があるからな。パワーストーン、そのおかげで懐かしい奴に会えたよな。ベルガー隊長、みんなか、気をつけろ、ベンツェルは手強いぞ。現れたか。それにしても何とも弱った正義だ。これなら勝てる。
やつめ、何をするつもりだ。連発できぬのであまり使いたくなかったが、今を逃す手はあるまい。死ね。お前はここにいろ。俺たちが戦う。指示さえ出してくれれば、あとは何とかする。ウォレス、彼がパワーストーンを使ったというのは本当か？本当です。よし、私が彼のところまで行く間、奴の足止めを頼む。了解。作戦通りに行くよ。
少しの間持たせてくれ。ひどく衰弱しているな。ゲベルを倒しちゃったから命の供給を断たれちゃったんだって。やはりな。おい、話がある。どうしたの、おじちゃん。パワーストーンはどこにある。あの指輪？それならこいつがつけてるけど。これだ。これがあれば一時的ではあるが、彼の寿命を延ばすことができる。このパワーストーンを。ダメだよ、もうパワーストーンには力が残ってないって。私に任せておけ。私はこの史跡とともに時を超えたものだ。こいつの使い方は誰よりもよく知っている。たとえわずかしか力が残っていなくても、それを有効に使える。でも放っておけば彼はこのまま死ぬ。ほんの数日でも寿命を延ばすためにはこれしかないんだ。今からパワーストーンの力でゲベルの波動を彼に与える。そんなことはさせぬぞ。私の中に眠るゲベルの波動を君に。君は私自身、絶対に成功するはずだ。自分を信じろ。隊長、さあ、君はまだ死ぬべきではない。やったー。数日間の延命でしかない。その間は本来の力を発揮できる。さあ、奴を倒すんだ。いけ！腕鳴らしには物足りんな。またしてもパワーストーンか。くそ、自分の炎を吹き飛ばしてくれろ。てねえ。ベルガミ、だがお前もこれで終わりだな。最後に一つ面白いことを教えてやる。この世界は放っておいても滅びる。それを止めることができるのはこの私だけなのだ。この世界を救いたければ我に屈することだ。また逃げられちゃった。隊長、隊長、ちょっと無理をしすぎたようだ。ベルガーさん、死ぬ前に話しておくことがある。私が生まれたのは
まだグローシアンが支配者であった時代だ。当時の私は奴隷同様だった民衆を率い反乱軍を指揮していた。だがある時奴に捕らえられ、さまざまな実験に使われる羽目になった。それじゃあ隊長はベンゼルの実験のために。はあ、私の実験結果をもとに奴はゲベルとの融合を果たした。でもどうやって今まで生きてたの？生きてきたわけではない。時間を超えてしまったのだ。実験が終わり用済みになった私は殺されるところだった。だが私はパワーストーンを奪い逃げ回った。そして気がつくと時間を超えこの時代に来ていた。多分パワーストーンの能力だろうが。そろそろ限界のようだ。後のことは頼むぞ。絶対に奴を倒してくれ。シエラ、来てくれたのか。隊長。絶対に、絶対に勝とうね。目的地を選んで。目的。